さあ、毎月1週目のこの時間は我が校のスクールアイドルの講師アクア先生が登場。昨日の予告ではね、今夜はスクールアイドル逆転でよさこいって言ってたんですけれども、うん、アクア6世の何かのアイドルになるために頑張っている生徒に逆転して、まあ、スクールアイドル認定してもらっておりますけれども、よさこいはだからね、よさこいソーランお祭りのまさにあの何わかんねアクア6世。の皆さんこんばんは。2日目の投稿、スクールオブロックのスクールアイドルの講師、ラブライブサンシャイン桜内梨子役の相田梨子こと国木田花丸役の高槻かな子です。Ladies and gentlemen, boys and girls, Aqua Locks, starring Aqua。2日目の授業なんですけれども、はい、昨日の次回予告通りこちらをお届けしたいと思います。ってことで黒板乾くよ、お願いします。おいしょ、もう黒板の扱いにも慣れてきた頃だよね。慣れてきたのかな、今日はおらないかな。今日はもうね、だいぶ短いから、またからもういつもおるから、うん、そうそう短くされちゃってるよ。これお、いい感じ。あー、書き順とかちょっと見られたくないな。大丈夫、ラジオだから大丈夫、あのハートとかつけちゃおう。はい、それでは黒板を読み上げます。はい、せーの、スクールアイドル逆転。秘密道具みたいな言い方しちゃった。はい、このアクアロックスのメイン授業です、はい、何かに頑張ってる生徒、輝いてる生徒を私たちがスクールアイドル認定していきたいと思います。はい、早速いっちゃいますか。いっちゃって。はい、じゃあ早速ね、生徒に電話していきたいと思うんですけれども、うん、まずはメッセージを紹介させていただきます。愛知県16歳女の子、ラジオネームマナエモン2さんからのお便りです。ありがとうございま す。私はよさこいのチームに所属しています。チームの一番になりたいわけじゃないけど、うんうん、今年の振り落としが始まったので必死にやっているつもりです、うんうん、自分の動きに自信がないので他の子たちより努力する必要があるって分かっているので頑張ってます。多分、うん、多分ね、とのことです、うん、じゃあ早速電話しちゃ う, そうです、ね、話聞いていこうかね。よし、もしもーし。もしもーし。あー、マナエモン2さん。こんばんは。こんにちは。あ、こんばんは。こんばんは。間違えちゃった。マナエモン2。あ、マナエモン2です。2。1は ?1 はどこにいんの?いません。いません。いない、ね。2からなんだね。じゃあ早速ではございますがですね。うん。誰推しですか?はい、キャラクターですか?はい。松浦かなんちゃんです。かなんちゃん。ハグしよ。ちょっと偽かなんよ。全然似てないし。全然似てない。松浦かなんだよ。全然似てない。嘘つけ。全然似てないわ。怒られちゃうから。中の人は誰推しとかあります?聞いちゃう?聞いちゃおうか、じゃあ。諏訪の中さんです。あー。ですよねー。諏訪はだよ。諏訪はだよ。私が諏訪は。怒られるから、あとね。はい。諏訪じゃないですよ。諏訪はさておきね。書き込みありがとうございます。そこによさこいやってるんだね、うん。はい。何歳からやってる?小学校1年生から。あ、すごい、もうじゃあ結構長い。10年ぐらいやってるってこと。10年ぐらいやってます。楽しい?楽しいです。楽しい。きっかけは?その地元であったお祭りで見て、うんうん、やりたいと思って。そうなんだ。小学校1年生でやりたいって思って、今まで続いてるって素敵だよね。ね、本当にやりたいことだったんだよね。はい、じゃあそれがすごい、うん。ね、チーム結構多いの？今70人ぐらい。おー、それみんな知り合い？みんな知り合いっていうか、もう知ってる人？そうだよね、みんな知ってる。はい、チームメイトです。ね、チームメイト。はい、なね、みんな地元のじゃあいろんな世代の方々が集まってみたいなね。はい。おー、いいね、楽しそう。なんかほっこりするね。ね、結構振り付けって難しいの？今年のはすごい難しくて、今苦戦してるとこです。もう10年やってるのにでも苦戦してるってすごい。ね、難しい。どんな動きなんだろう。なんか独特な動きがあるのかな。なんかよさこいっていう振りじゃなくて今回、うんうんうん、どっちかというとダンスみたいな、キレッキレなのがあって、キレッキレなのがあるんだ。ちょっと今やってみてよ。今やってみてやってみてよ。ドタバタしてる音だけ聞こえてくるからね。あ、なんか
掛け声とかさ、うんうん、言ったりとかするの？掛け声？よさこいのですか？うん、うん、よさこいだとよくあるのは、うん、わっしょいわっしょいとか。わっしょい、私たちもよくわっしょい言ってるよ ね、 ね、つまりよさこい、ほぼよさこいだったんだね。よさこいの曲だったんですあとよっつれとか。え、よっつれ、よっつれ、よっちょれ、よっちょれ、よっちょれ、はい、よっちょれ、いいね、よっちょれいい、ね、言いたい、今度、言いたい、今度なんか、合間に言ってみよう。よっちょれ、え、ちょっと本気で、本意気でやってみてよ。え、どっちですか？え、え、よっちょれ、わっしょ、わっしょよっちょれ、よっちょれ、え。もう私たち嫌われちゃうよ。そうだね、嫌われちゃうよ。だいなー、なんか家族とかね、うん、いるかもしれないね。それは時間もね、時間だしね、うん、ね、なんかに今向けて頑張ってるのかな。この週末にあるお祭りで、うん、今年の振り、新しい振りの演舞を初披露なんで、それに向けてやってます。そうか、それで難しいね、曲だったら結構緊張するよね、うん、はい。じゃあお家とかでも練習したりしてるの？家ですごい、もう疲れるまでずっと踊ってます。来年また筋肉かなっちゃう。なんか大会とかがじゃああったり、あの8月の末に名古屋で日本ど真ん中祭りっていう大きいものがあって、それに向けて一応目標で頑張ってます。すごい、頑張ってほしいね。めちゃめちゃ応援してる。ねえ、でも自信がね、ないって、うん、ね、言ってるけど、うん、ね、10年続けててね、ね、絶対他のね、うん、みんなからきっとね、憧れの的だったりとかもするだろうし、ね、続けられるってやっぱすごいね。うん、すごいと思う。でも、うん、でもみんなの方が長い人、もっと長い人もいるわけでもない、年ぐらいでも。あ、そうなんだ、はい、みんなちっちゃい頃からやってるんだね。すごい、でもそんなみんなとなんか力を合わせてさ、うん、そうですね、やってるってすごいよね、なんか、ね、いや、ぜひ頑張ってほしい。うんうん、ありがとうございます。ということで、うん、何のスクールアイドルに、ね、何のスクールアイドルだろう。なんか自信を持ってほしいから、うん、はい、よっちょれ、よっちょれしかも大声の、よっちょれの、よっちょれ、あ、スクールアイドル、あ、今言ってくれた、私かぶしちゃった、ごめん、言ってくれた、よっちょれ、かわいい、いいね、いいね、かわいい、いいじゃん。じゃあ、その、ということで、うん、はい。じゃあ、ラジオネーム、まなえもん2さん、うん、あなたを、よっちょれのスクールアイドルとして認定します。認定、イエーイ、また認定しちゃったよ。認定しちゃったー。なんか簡単に認定するつもりなかったんだけどな。なかったんだけどな。やっぱ頑張ってるし、ね、ね、認定しちゃうよね。うんうん、いや、すごいなんか、私のよさこいに興味湧いてきた。ね、うん。うん、やってみたいね。やってみたいね。ぜひぜひ。うん、ぜひなんかさ、ね、アクアの曲とかでもなんかよさこいでね、うん、やってほしいな。ぜひぜひ。いいですね。やってみてください。ありがとうね。頑張ってね。ありがとうございました。頑張ってね。ありがとうございます。ありがとう。ありがとうございます。いやー、いいね、夢があって、なんか、キラキラしてて、キラキラしてるね、本当に、ね、嬉しい、頑張ってほしい、うん、頑張って。というわけで、ここで一曲お届けしたいと思います。アクアでハッピーパーティートレイン。アクアラックス、アクア
聴いてもらっている曲はアクアでハッピーパーティートレインです。マネモちゃんが好きな曲なんだよ ね、ハッピーパーティートレイン。そうです、ありがとうございます。ありがとう。その曲でもよさこいしてほしいな。ね、できそうできそう。なんか、ね、いつによっちょれって入れればいいんだろうね。好きなところで、皆さんお好きなところでよっちょれしてください。さて、アクアロックスでは生徒の皆さんからのメッセージをお待ちしております。スクールアイドル逆伝では気になった生徒に電話していきますよ。アドレスはwww.tfm.co.jp/ロック、ロックのスペルは LOCK です。ということで本日の授業はここまで。スクールアイドルの講師アクアの相田理香子と高槻かな子でした。次回ジャガジャンパーティー、やっジャガジャン君がもうね、ちょっとそっちに引っ張られちゃいますよね。俺の大好物だからジャガジャンは。あのハーモニー聞けるんですね、ジャガジャンのね。やばいね、これは。あれ楽しいんだよな、聞いてるだけ。ただのジャガジャンじゃないでしょ、ジャガジャンパーティーでしょ。そうなんだよな、これはもう激ヤバ警報かなり連発すんのか、これでしょ。これは嬉しいよ、これ。俺ね、俺北海道出身で、はい、よさこいソーラン祭りがさ、ずっと俺が高校生ぐらいの時から、うんうん、元々高知からの祭りなんだけど、うん、やっていて、はい、生で見たことあるよさこいの。俺ねないと思うんすよ。半端じゃないからね、かっこよさ、迫力、躍動感。なんかさっき一瞬ね画像でパッと見たんですけど、やっぱ衣装とかもすごいじゃないですか。あ、かっこいいかっこいい。そういうのあるとまたさらにかっこいいですね。メイクとかしたりしてさ、うんうんうん、だマナエモン2も多分70人でしょ。だっていや迫力すごそうだね。あ、うん、見てみた。いやそりゃよっちょるでしょ。よっちょる知らないでしょ、その言い方。知ってる人の言い方じゃなかった。俺はなんとか理科教先生とミスキンのよっちょるを体になんとか入れて出たものの、はい、得点100点中12点のよっちょるが今出たなと思って。上げてこっからよ。難しいな、俺北海道だからよさこいの地流れてるはずなんだけどな。だって言い慣れてないんだよ。明日よっちょりできるように。赤羽先生はもちろん明日も投稿。